80年代前半の車両規定再編をきっかけに WRC に導入されたグループ B 規定、 F1 をしのぐとも言われたその加速で世界の過酷なラリーステージを駆け巡るその姿は多くのファンを熱狂させました。皆さんこんにちは、モーター天国のレインです。今回は過去チャンネルで解説したグループ B 時代の WRC カー、そしてその派生クラスとして計画されていたグループ S ラリーカーのプロジェクト総集編をお送りします。このチャンネルではモータースポーツや車の様々な歴史、解説動画を扱っていますので、よろしければチャンネル登録をしておいていただけると嬉しいです。1908年に創業、ドイツを代表する自動車メーカーであるアウディ。ドイツ国内4社が一時的に合併したアウトウニオン時代にグランプリレースで活躍を見せたものの、アウディブランドでのワークスモータースポーツ活動は長らくありませんでした。そんなアウディが本格的にモータースポーツに取り組み始めたのは1970年代後半。ヨーロッパツーリングカー選手権などに参戦するなど、徐々に活動を広めていっていたのです。そんなアウディが歴史に残る一台を生み出すきっかけに遭遇したのは1977年でした。当時アウディの技術陣は開発中だった新型セダンアウディ200のテストのため、頻繁にフィンランドの森林地帯に出向いていました。その時にサポート車両として持ち込んでいたのが、アウディがかつて開発に関与したフォルクスワーゲン、イルティスでした。イルティスは約75馬力と非力ながら、悪路走行を想定して四輪駆動車となっており、フィンランドの雪と氷の混じった森林地帯の悪路では、あろうことか倍以上のパワーを誇るアウディ200よりも速かったのです。当時のアウディの技術者、ヨルグ・ベンジンガーは、非力なイルティスでこれならアウディでもっとパワーのあるエンジンの車両を 4WD で製作したらとてつもなく速い車になるんじゃないかと考え、 4WD 社のアイディアを社内で提案。ベンジンガーから相談を受けた当時のアウディの技術開発部門の責任者フェルディナント・ピエヒも、年寄りが乗る車というイメージがついていた当時のアウディのイメージを変えるスポーツ性のある車を作りたいと考えており、その思惑が合致したのです。こうして70年代後半に A1 と名付けられた開発プロジェクトがスタート。アウディ80の車両をベースに200シリーズに搭載されていた5気筒ターボエンジン、リア駆動にはアウディ100のフロントアクスルを逆向きに搭載して流用し、イルティスの駆動系技術をそこに組み込む形でプロトタイプが製作されました。その後 EA262 と名を変えたそのプロジェクトは、雪上走行テストでノーマルタイヤにもかかわらずチェーンを装着した既存モデルの車両よりも速いタイムで走るなど成果を上げていき、親会社のフォルクスワーゲンもこれに注目。最終的にはフォルクスワーゲンの最高責任者が自らこの試作車をドライブし、その性能を確信。正式に予算が組まれ、後にアウディを代表する存在となるクワトロのプロジェクトとなったのです。こうしてプロジェクトが進められていき、クワトロは1980年に販売を開始。クワトロは80のフレームを流用し 2.14 リッター直列5気筒の2ドアクーペとなりましたが、悪路に限らず幅広い路面状況下で常に路面にパワーを伝えることができるよう、当時一般的に採用されていたパートタイム式ではなく、独自のフルタイム式 4WD システムを開発し採用。悪路を走るためではなく、スポーツ性を高めることが目的の革新的な四輪駆動車でした。その走行性能はテストで実証済みであり、アウディのイメージを変える一台として期待されていたのです。そして技術部門のもう一つの使命は、この 4WD システムの有効性をモータースポーツで証明することでした。アウディはクワトロが世に登場するよりも一足先にモータースポーツ部門であるアウディスポーツを設立。アウディ80で世界ラリー選手権 WRC に参戦していましたが、それまで優勝はゼロ。そこでアウディはここにクワトロを投入して 4WD システムの性能の高さをアピールすることを決めたのです。しかし当時の WRC ではレギュレーションによって 4WD が締め出されていました。
これは1972年に WRC の前身にあたる国際マニュファクチャラーズ選手権が初めて北米で開催された際、スポット参戦した 4WD のジープ、ワゴニアがレギュラー参戦する後輪駆動のラリーカーを凌駕するパフォーマンスを見せたことがきっかけでした。アウディは、FISA にこのレギュレーション変更を認めさせるため、WRC に参戦していた全メーカーに、4WD 参戦許可の承諾を取り付け、規定変更を要請。当時のラリーでは、4WD のラリーカーでは、構造が複雑化して重量がかさむだけだと考えられていたことから、すんなり承認を取り付けることができたのです。これを受けて、FISA も 4WD の規定を緩和。4WD 車両の参戦が認められることになり、クワトロはグループ4規定のホモロゲーションを取得し、この年から WRC に投入されることになったのです。WRC に投入されたクワトロは、200馬力超の市販エンジンにさらに改良が加えられ、約340馬力を発生。当時の WRC では、ミッドシップリア駆動で活躍したランチアストラトスが、その活動を縮小させ、絶対的な王者が不在の時代でしたが、当初アウディの 4WD システムは全く警戒されておらず、こんなに重く大きい車では勝負にならないだろうという見方が大半でした。しかし、いざクワトロがデビューすると前評判を覆す衝撃の走りを披露。デビュー戦となったラリーモンテカルロではトラブルで結果を残すことはできなかったもののクワトロを操るハンヌ・ミッコラがわずか150キロほど走った時点で2位以下に約6分もの差をつけていたのです。このレースはトラブルでデビューウィンはならなかったものの第2戦スウェーデンラリーではミッコラの手により早くも初勝利。クワトロが速さを見せると、ライバルたちもラリーにおける四輪駆動車の有効性を認識させられることになったのです。しかし、参戦開始間もないクワトロには、多くの苦難もありました。フロントヘビーな重量バランスによるアンダーステアがパフォーマンスに影響を与えていたほか、信頼性の問題からラリー仕様ではセンターデフを外していたため、タイトコーナーで苦戦。さらにマシントラブルも多く、課題の残るシーズンとなったのです。アウディは参戦初年度の課題を教訓に改良を実施。フロントヘビーを解消するためエンジンにアルミ合金のシリンダーブロックを採用するなど約100キロの軽量化を実現しホモロゲーションを取得していたのです。そして迎えた1982年、この年は FISA による車両カテゴリの再編が行われたことで新たに発足したグループ B との混走にクワトロは第2戦スウェーデンラリーでスティグ・ブロンクビストが勝利を挙げると第3戦ポルトガルラリーではミシェル・ムートンが勝利を挙げてアウディが連勝。マニュファクチャラーズチャンピオンシップでオペルを抜きトップに浮上したのです。すると第5戦ツール・ド・コルスからは待望のアルミブロックエンジンを投入。マシンとの相性が悪いコルシカでは苦戦を強いられますが、第6戦アクロポリスラリーではムートンがシーズン2勝目、高いパフォーマンスを見せつけていました。するとクワトロは第9戦以降圧倒的な走りを披露。第9戦ブラジルから最終戦までの5戦で3連勝を含む4勝を挙げたアウディは参戦2年目にして見事マニュファクチャラーズタイトルを獲得。当時の常識を打ち破りフロントエンジン 4WD のクワトロで見事王座に輝いたのです。ディフェンディングチャンピオンとして迎えた1983年は車両カテゴリがグループ4からグループ B へ完全移行。アウディは前年タイトルを獲得した仕様をベースとした車両をクワトロ A1 としてグループ B の再公認を受けていましたが、前年からグループ B 移行を見越して規定に最適化させていたライバルのランチアラリー037に対抗してシーズン中の追加申請を目指し、新仕様のクワトロ A2 の開発を進めていました。 A2 は排気量によって変わる重量規定を 1.4 のターボ係数をかけても3リッタークラス以下に収まるよう、排気量を 2144cc から 2109cc へ、あえてスケールダウン。さらにエンジンはさらに改良が加えられており、燃料噴射システムは機械式から電子制御式に変更、タービンの大型化、ギアボックスの縮小など、グループ B への最適化とパフォーマンスアップが図られていました。するとこの年はランチア勢と激しい戦いを展開。
A1 での参戦となった前半戦では、ミッコラが2勝を挙げる走りを見せていました。そして、第5戦からは A2 を投入。マニュファクチャラーズタイトルはランチアの手に渡ったものの、後半戦でも2勝を挙げ、シーズン4勝のミッコラが、見事ドライバーズチャンピオンに輝いたのです。グループ B 規定に移行してもなお、強さを見せていたクワトロでしたが、グループ4時代に設計されたクワトロをベースとしたマシンのパフォーマンスは、すでに限界域に達しており、ライバルたちがよりグループ B に特化した 4WD マシンを投入してくれば、いずれ叶わなくなるのは容易に予想できました。そこでアウディは、よりグループ B に最適化させた、スポーツクワトロを開発。83年のフランクフルトモーターショーでお披露目され、1984年の5月にホモロゲーションを取得しました。このスポーツクワトロは、先代のクワトロのホイールベースを 320mm 短縮。競技車両では、先代の A2 の370馬力から510馬力まで大幅なパワーアップを果たすなど、当時激化していたグループ B の開発競争に対抗する形となりました。そしてこのモデルから WRC 車両でもビスカスカップリング式のセンターデフを採用。その活躍が期待されたのです。しかし、このスポーツクワトロ S1 は、ただでさえフロントヘビーだったクワトロのホイールベースを詰めたことで挙動が悪化、さらにエンジンパワーが上がったこともあり、ピーキーな特性に悩まされることに。84年は A2 で好調なシーズンを送っていたアウディですが、ドライバーたちはピーキーなスポーツクワトロ S1 の実戦投入を嫌い、この年の大半を先代の A2 で戦うことになったのです。しかし、この年は熟成された A2 の活躍もあり、アウディ初のダブルタイトルを獲得。S1 の本格投入は翌年に持ち越されたのです。するとアウディは、翌年のシーズン中のホモロゲ取得を目指し、ピーキーなスポーツクワトロを改良。大型の前後スポイラーやオーバーフェンダーなどを装備し、安定性の向上を図ったほか、冷却系システムなどを移設して重量配分を改善、エンジンも約600馬力までパワーアップを果たしていました。さらに、センターデフもトルセン LSD に電子制御を加えた、アクティブデフを採用。早期投入に向けて開発が続いていたのです。そして、1985シーズンがスタート。この年は前年プジョーが投入したミッドシップ 4WD-205T16 が強さを見せ、前半戦を従来の S1 で戦ったアウディは苦戦。アウディもこのミッドシップ化の流れを感じてはいたものの、市販車のプロモーションという参戦コンセプトから踏み切れず、フロントエンジンを維持していたのです。結局この年はトラブルも重なり噛み合わず、前半7戦を終えて未勝利と、勝利に見放されるシーズンとなっていました。そんな中、第8戦アルゼンチンラリーから待望の新型 S1E2 を投入し、第10戦のサンレモでバルターロールが優勝を果たしますが、結局これがシーズン唯一の勝利に。圧倒的な強さを見せたプジョーの前にわずか1勝にとどまり、王座から陥落してしまったのです。さらに翌86年も、スポーツクワトロはミッドシップ 4WD のライバルたちに対して苦戦。優勝争いにすら絡めないシーズンが続いていました。そんな中、第3戦ポルトガルラリーではフォードのヨアキム・サントスが観客席に突っ込む事故が発生。開発競争が激化し、危険性が指摘されていたグループ B で最悪の事故が起こってしまったのです。すると、アウディはこのラウンドを最後に WRC でのワークス活動を休止。もともとフロントエンジンの 4WD では太刀打ちできなくなってきていた中でのこの悲劇は、ワークス撤退の決断をするに十分なものでした。グループ B 発足前の1981年、アウディはフルタイム 4WD を採用したクワトロを WRC に投入。1982年にはマニュファクチャラーズタイトル、1983年にはドライバーズタイトルを獲得し、ラリーにおける 4WD マシンのトレンドを作り出したのです。グループ B の開発競争が本格化した80年代中盤には、スポーツクワトロ S1 を投入しますが、ミッドシップ 4WD を採用したプジョーら、ライバルに遅れを取ってしまっていました。そんな中、フィサが新規定のグループ S 構想を発表すると、アウディは新車の開発に着手。それがこのスポーツクワトロ、RS002 でした。
RS002 は風洞実験を重ねて設計された特徴的な流線形のボディデザインを採用。これまでフロントに搭載されていたエンジンはトレンドに合わせミッドシップレイアウトに変更され、700馬力を発生する 2.1 リッターの直列5気筒エンジンを搭載する予定だったといいます。車重およそ1000キロのコンパクトな車体に700馬力のエンジン、空力を突き詰めたボディデザインの組み合わせは想像を絶するポテンシャルを秘めていたであろうと思われますが、グループ S 構想が幻となってしまったことでその力を発揮することはなく、 RS002 はお蔵入りに。アウディはグループ B 廃止が決まるとグループ A 規定に移行した1987シーズンを最後に WRC でのワークス活動を休止し撤退。以降はラリー競技での活動を行っていません。20世紀初頭に創設され、終戦後は F1 やルマン24時間レース、そしてラリーと幅広くモータースポーツ活動に取り組んできたイタリアのランチア。そんなランチアは1970年代、当時革新的だったリアミッドシップリア駆動、ショートホイールベースのストラトスを開発し、世界ラリー選手権、WRC で3連覇を達成。当時のラリーカーの常識を覆し、魅力的なデザインとフェラーリエンジンも兼ね備えたストラトスは、多くのファンを魅了し、後世に語り継がれる名車となったのです。しかしランチアは親会社であるフィアットグループの意向もあり、1977年を最後にストラトスでのワークス参戦を終了。転換期を迎えていたのです。すると80年代に入り、 WRC マシンは大きく進化を遂げていきます。 FIA は1982年競技車両の車両区分を再編。これにより WRC で採用していたグランドツーリングカー規定グループ4はグループ B として改められ、新規定により争われることになったのです。新たなグループ B 規定では旧グループ4で設定されていた年間400台以上のホモロゲーション取得要件が200台以上に緩和されていましたが、 FIA はさらにワークスマシンとして参戦する車両は20台以上生産すれば良いという特例を設けます。もともと改造範囲の制限がほとんど規定されていなかったグループ B は、この生産台数要件の緩和により各自動車メーカーによる実質的なプロトタイプラリーカーの争いに。ランチアはこのグループ B 規定にいち早く適合したマシン、ラリー037を投入。80年代に入り、四輪駆動車が主流になりかけていた WRC において、かつてのストラトスと同様のミッドシップエンジンリア駆動のレイアウトに直列2気筒、スーパーチャージャーを組み合わせたエンジンを搭載し、1983年に見事、マニュファクチャラーズタイトルを奪還。ランチアはグループ B をいち早く極め、再びラリーの頂点に立っていたのです。しかし、ライバルメーカーがグループ B に適応し始めると一転、潮流が変わり始めます。1984年になると、ラリーに四輪駆動のトレンドを持ち込んだアウディが、グループ B に適応したクワトロで、2度目の王者を獲得すると、プジョーはミッドシップエンジンの四輪駆動、205ターボ16を投入。圧倒的な速さで勝利を重ね、85年にタイトルを獲得していたのです。するとランチアもこれに追随するため新車の開発に着手。1979年から販売されていたハッチバックデルタをベースに、ホモロゲーション取得用モデルのデルタ S4 ストラダーレを製作し、それをベースとしたグループ B 車両の開発が進められたのです。 WRC 参戦車両として製作されたデルタ S4 はフィアット製の 1750cc直列4気筒エンジンにターボチャージャーとスーパーチャージャーを組み合わせたツインチャージャー方式で約600馬力、トルク46キロを発生。排気量は下級機係数をかけても 2500cc 以下のクラスに収まるように計算され、これにより最低重量の区分も1クラス分軽い区分が適用されたのです。これにより車重は規定最低重量に合わせ890キロと軽量化を実現。パワーウェイトレシオは2キロ以下を実現し、その加速は当時1000馬力を超えていた F1 さえも上回ると言われたものでした。本来であれば85年の序盤から投入されるはずだったデルタ S4 ですが、開発遅延により85年の最終戦で初参戦。
すると、ヘンリト・イボネン、マルク・アレンが操るデルタ S4 がワンツーフィニッシュで、見事デビューウィンを果たし、翌シーズンのチャンピオン奪還へ、期待が高まったのです。しかし、激しさを増すグループ B の技術競争は、悲劇を生んでしまうことになります。86年、開幕戦のラリー・モンテカルロでも優勝したデルタ S4 は、チャンピオンの筆頭候補として注目されていましたが、第5戦のツール・ド・コルスで、トイボネンがコースアウトし崖下へ転落。マシンは炎上し、トイボネンとコドライバーのセルジオ・クレストが、命を落としてしまったのです。当時のグループ B 車両全体にも言えることですが、デルタ S4 は軽量シャーシに過激なパワーの組み合わせが、ピーキーな挙動を生み、危険性を秘めていたほか、運転席の真下にアルミニウム製の燃料タンクを配置するなど、競技性能を追求した結果、安全性が犠牲になっていたのです。この年は、第3戦のラリーポルトガルでも観客が命を落とす事故が発生しており、危険性を問題視した FIA は、事故から間もなくして、この年限りでのグループ B の廃止を決定。デルタ S4 はこの年4勝を挙げ、ランキング1位でシーズンを終えましたが、デルタ S4 が優勝したラリーサンレモで失格となった、プジョーの抗議により、このイベントの結果が全て無効となったため、タイトルを逃す形となってしまいました。驚異のポテンシャルを発揮したデルタ S4 は、トイボネンの事故に加え、結局無冠に終わってしまったことで、悲劇のマシンとなってしまったのです。そして、そのランチアがデルタ S4 の後継者として、グループ S 規定を見据え開発を続けていたのが、ECV と呼ばれるマシンでした。トリフラックスと命名された新たなエンジンは 1.8 リッター直4ターボで S4 に匹敵する600馬力を絞り出しつつターボラグを抑えるために小型化されたツインターボ仕様。ボディはカーボン素材が用いられ軽量化を実現。また重量配分を改善することで S4 で癖のあったハンドリング特性を改善しており S4 の正常進化版といえるマシンに仕上がっていました。しかし、ランチアが照準を合わせていたグループ S は、皮肉にも S4 を操るトイボネンの事故が決定打となり廃止となった、グループ B の煽りを食らって計画頓挫。ECV が表舞台で活躍を見せることはありませんでした。世界最古の量産車自動車メーカーとして知られ、長い伝統と歴史を持つ、フランスのプジョー。モータースポーツにも黎明期から参戦していたプジョーでしたが、ラリーでその活躍が目立つようになるのは、1960年代。プライベーターが投入した404でサファリラリーを制するなど、そのパフォーマンスを発揮すると、70年代にはワークスチームがアフリカを中心としたラリーイベントで活躍。グループ4仕様の504が活躍を見せていたのです。そんなプジョーが世界ラリー選手権 WRC への本格参戦を表明したのは1980年代初頭。背景には70年代のルノーとの激しい市場競争が影響していました。ルノーは70年代小型量産車の常識を覆すハッチバックカーサンクがヨーロッパでベストセラーを生んでいましたが、モータースポーツ活動にも積極的でした。1978年にはルマンでアルピーヌ A442B が総合優勝を果たしていたほか、1977年からはそのルマンで培ったターボ技術を生かして F1 にも参戦。1979年には初優勝を達成するなど成功を収めていたのです。そんなルノーに感化されたプジョーは、世界的なモータースポーツカテゴリへの参入を模索し1981年末、WRC への参戦を表明。プジョーグループの母体である、プジョーソシエテアノニム、PSA は、70年代後半にクライスラー UK を買収し、フランスにルーツを持つかつての自動車ブランド、タルボを復活させていましたが、新たに設立されたモータースポーツ部門にはその名を冠し、プジョータルボスポールを発足。本格的なワークス活動をスタートさせていくのです。そして、そのワークスチームのトップに任命されたのが、あのジャン・トッドでした。コドライバーとしてキャリアを築き、ラリー界で名を挙げたトッドは当時、現役引退を見据え、タルボでコドライバーを務めながら、チームのテクニカルアドバイザーとしての役割も担っており、プジョーはそんなトッドに白羽の矢を立てたのです。そして当時の WRC は、大きな転換期を迎えようとしていた頃でした。
もともとグループ4カテゴリのマシンによって争われていた WRC ですが、1982年から始まる FIA のカテゴリ区分の再編により、新カテゴリのグループ B 規定に移行されることが決まっていました。グループ B は、もともと改造範囲が大きかったグループ4規定をさらに緩和、ホモロゲーション取得に必要な生産台数も、1年間に200台でよく、さらにワークスマシンとしてエントリーする場合は、生産台数を20台に緩和するエボリューションモデル規定が設定され、有力メーカーの開発競争が過熱することが必至だったのです。そんな中、プジョーはグループ B カー開発に着手。その準備が進められていきました。こうして、プジョーの WRC 参戦に向けた準備が始まり、プロジェクトがスタート。プジョーは量産車市場でライバルであったルノーの産駒を意識し、ベース車両を小型ハッチバック車にすることで、量産モデルのイメージアップを図りたい思惑がありました。そこでプジョーは、WRC に参戦させるグループ B ラリーカーの開発プロジェクトと、新型量産小型ハッチバックの開発プロジェクトを、ほぼ同時にスタート。これらのプロジェクトには、コードネーム M24 という共通の名が与えられており、競技車両と量産モデルの開発がほぼ同時に進行。競技車両のベースとなる量産車は1983年、プジョー205として発表されるのです。そして、競技車両は当時のトレンドを迷いなく盛り込んだ仕様に。当時の WRC では、アウディクワトロがそれまでのラリーの常識を覆す 4WD を採用。速さを見せていましたが、フロントエンジンであったことから旋回性能に問題があり、それまで有効性を見せていた MR レイアウトとどちらが有効か、各社が頭を悩ませていた頃でした。そこでトッドは、リアミッドシップにエンジンを搭載し、駆動方式を 4WD にするという、両方のいいとこ取りのような仕様を要望。当時このようなレイアウトを採用したマシンはなく、スペースの問題や技術的な問題、実現できても耐久性がどうなるか、全くの未知数であったことから、プジョー内部でも大きな議論となりましたが、最終的にはこの仕様を採用。マシンはアンドレ・デ・コルタンツ設計のもと、開発が進められたのです。しかし、その開発は難航。83年の秋にはテストカーが完成し、実装テストが繰り返されましたが、前例のないミッドシップ 4WD は、ドライブシャフトが次々と折れるトラブルに見舞われ、セッティングも手探り。アウディクワトロの開発に携わったフェルディナント・ピエヒは、4WD はフロントエンジンでないとうまく機能しない、プジョーのマシンは失敗する、と意見するなど、プジョーの計画はかなり無謀な取り組みに見えていたのです。しかし、ここでミッドシップ 4WD のコンセプトを変えては、膨大な開発費と時間が無駄になり、後戻りはできないと考えたプジョーは、当初の計画を変えず、開発テストを繰り返していったのです。こうして登場したのが、プジョー205ターボ16。シャーシはキャビンとフロント部分をモノコック構造として、リアに交換パイプフレームを組み合わせて光合成に。サスペンションは前後ダブルウィッシュボーン式となったほか、リアミッドシップにエンジンを搭載しても、最適なハンドリング特性となるようにホイールベースが長めに取られ、バランスを重視。エンジンは既存の 1.6 リッター直四の XU エンジンを改良。ボアストローク比を見直し、排気量を 1775cc に拡大してターボを搭載することで、ターボ係数をかけても 2.5 リッタークラスに収めることに成功。パワーは約350馬力と、決してハイパワーではありませんでしたが、これにより、エンジンの排気量によって区分されていた最低重量は900キロとなり、大幅な車重削減を可能にしたのです。リアミッドシップに配置されたエンジンは横置きとなり、ギアボックスを左側に配置。このレイアウトは整備性にも優れた設計となり、205の大きな利点となったのです。こうして、絶妙なバランスを実現した205ターボ16がついに完成。1984年から満を持して実戦の舞台に登場するのです。こうして、前代未聞のミッドシップ 4WD を採用した205は大注目を浴びながら、1984年の WRC 第5戦、ツールドコルスでデビュー。ドライバーはジャンピエール・ニコラとアリバタネンを起用し、最高峰の戦いに挑んだのです。
デビュー戦はニコラが4位に入る走りで、まずまずのデビューを飾ると、プジョーは熟成を重ねるため、いくつかのラウンドを欠場しながらも、この年の WRC に出場。そして、デビュー3戦目となった、第9戦センコラリー。このラウンドでは、バタネンの一大体制で参戦すると、序盤に苦しみながらも後半でトップタイムを連発し独走。デビュー3戦目にして、WRC 初優勝を手にしたのです。すると、その後プジョーの勢いは止まりませんでした。翌戦のサンレモでもバタネンが勝利を飾り、連勝を果たすと、一戦を欠場した後の最終戦でも勝利。スポットエントリーながら3勝を挙げ、その革新的な方向性が間違っていないことを証明したのです。そして翌1985年は、バタネンに加え、ティモ・サロネンがチームに加わり、王座獲得に挑むと、開幕から速さを見せ3連勝。バタネン2勝、サロネン1勝で、チャンピオンシップをリードしたのです。さらに、第5戦ツール・ド・コルスからは、改良モデルのエボリューション2が登場。これにより最高出力は540馬力まで引き上げられ、チャンピオン獲得に向け、大きな武器となったのです。その後、第6戦から7戦をサロネンが制し、着実にポイントを重ねていたプジョー勢でしたが、第8戦アルゼンチンでは、バタネンが大クラッシュを喫し負傷。残りのシーズンの欠場を余儀なくされ、プジョーの初王座はサロネンに託される形に。そしてサロネンは、この第8戦を含め4連勝を飾り、盤石の強さを見せ、ドライバーズタイトルを獲得。プジョーもマニュファクチャラーズタイトルを決め、WRC で初の頂点に立ったのです。すると、205が示したミッドシップ 4WD の有効性は、多くのメーカーに影響を与えることに。ランチアはこの年の最終戦で、ミッドシップ 4WD を採用したハッチバック、デルタ S4 を投入。デビュー戦でワンツーフィニッシュを飾る速さでデビューウィンを飾っており、プジョーに対抗したのです。さらに、翌1986年はフォードが長い開発期間を経て製作した RS200 が参戦を開始。プジョーが焚き付けたミッドシップ 4WD ラリーカーによる競争は過熱していったのです。すると、この年の WRC は混沌としたシーズンに。第3戦ポルトガルラリーでは、フォード RS200 が観客に突っ込む痛ましいアクシデントが発生。さらには、第5戦のツール・ド・コルスでは、ランチアのヘンリト・イボネンが犠牲となる事故が発生してしまい、グループ B がこの年限りで廃止になることが決まったのです。そんな混乱のシーズンとなったこの年も、速さを見せたプジョーは勝利を重ね、第9戦センコラリーを終えた時点で5勝。早々と2年連続のマニュファクチャラーズタイトルを決めていたのです。しかし、ドライバーズタイトルをめぐっては一悶着。第11戦サンレモでは、中盤にこの年からプジョーに加入したユハ・カンクネンがトップに躍り出ましたが、主催者側は205のサイドスカートが規定に違反しているとして、プジョー勢が全車失格に。これにより、ランチアのマルク・アレンが最終戦を前にして、ランキングトップとなっていたのです。すると、タイトル決定戦となった最終戦では、カンクネンとアレンのトップ争いの末、アレンが優勝。これによりカンクネンはタイトルを逃したかに思われました。しかしその数日後、FIA はサンレモでのプジョーに対する裁定を覆し、このラウンドの結果を無効に。これにより、アレンがサンレモで稼いだポイントが消滅することになり、カンクネンがドライバーズタイトルを獲得。プジョーは2年連続のダブルタイトルを獲得し、熱狂のグループ B 時代を締めくくったのです。翌1987年以降、WRC はより市販車に近いグループ A 規定に移行することになりましたが、この規定に適した車両がなかったプジョーは、WRC から撤退。205は戦いの場をパリ・ダカールラリーに移し、参戦を続けることになったのです。1936年のモンテカルロラリーで初優勝を飾るなど、古くからラリー活動を続けていたフォードは、WRC にも発足当初から参戦。1979年には、エスコートで初のマニュファクチャラーズタイトルを手にすると、80年にはワークスチームを撤退させたものの、1981年にもフォード系プライベーターのロスマンズラリーチームから出走した、アリバタネンがドライバーズタイトルを獲得していました。
WRC でのタイトル獲得という目的を達成したフォードは、WRC から一時撤退していたものの、裏では新たなラリーカープロジェクトが進行していました。まだグループ B が発足する前の80年代初頭、WRC を制していたエスコートは、量産型のモデルチェンジにより FR から FF に駆動方式が変わっており、そのままでは大パワーが求められる WRC のベース車両としては適していない状況でした。そこでフォードは、小型ハッチバックのフェスタをベースに、フロントエンジンとリアミッドシップエンジンの2つの仕様のテストカーを設計。次期競技車両ベースとして検討されたのです。しかし、フェスタは設計上競技に適さない問題があったほか、欧州フォードが販売戦略上、エスコートをアピールしたかったことなどから、モデルチェンジされたばかりのエスコート、マーク3をベースに、FR 駆動のラリーカーを開発することが決まります。しかし、そうしたドタバタの中で1年ほどが経過。WRC ではアウディがフルタイム 4WD のクワトロを投入し、後輪駆動のラリーカーを否定するかのような快進撃を見せている頃でした。しかし、フォードでは量産市場で 4WD モデルの需要が見込めなかったことや、4WD を採用することによる競技への効果も限定的であると見ていたことから、フォードは後輪駆動ラリーカーのプロジェクトを継続。1981年には、エスコートをベースとしたリアミッドシップリア駆動の新車、RS1700T を発表し、翌82年の投入を目指してテストが進められていたのです。しかし、この RS1700T のプロジェクトは不発に終わります。82年に実装テストが実施されると、このマシンがライバルたちのパフォーマンスに全く及ばないことが判明。開発の遅れから時代に取り残される形となったフォードのプロジェクトは、最終的に軌道修正が不可能と判断され、WRC がグループ B に完全移行した83年の3月に中止が決定。撤退直後の79年から5年を費やした新車のプロジェクトは、儚くも頓挫してしまったのです。新型ラリーカーのプロジェクトが不発に終わっていたフォードですが、プロジェクトチームでは新たに発足したグループ B 規定や、当時のラリーカーのトレンドに合わせて設計を見直し、新たなプロジェクトを発足させていました。新たなプロジェクトでは、最初から駆動方式を 4WD とし、ターボエンジンの搭載をありきとして設計されることになったほか、設計や開発資産の一部を、ファクトリーに眠っていた RS1700T のものから流用。旧プロジェクトの失敗を生かし、新たなグループ B ラリーカーの開発が始まったのです。マシンは、それまでのフォードの既存モデルをベースとしない、オリジナルモデルとして開発が進むことが決定。量産段階で実践的な性能を持たせ、その後長年にわたり技術力を証明する実用的な競技車両として位置づけることをコンセプトに、設計が進行。そして、その設計を託されたのは、それまで F1 や多くのレーシングカーを手掛けた実績のある、トニー・サウスゲートでした。サウスゲート率いる開発陣はグループ B 規定に最適化するため、RS1700T で使用された、1784cc のエンジンを、1800cc までスケールアップ。こうして開発が進められたマシンは、フォード RS200 と名付けられ開発が進行。シャーシはアルミニウム製ハニカムモノコックとなり、キャビンと前後フレームを一体構造に設計。ドライ散布化された直列4気筒エンジンは、量産モデルで前述の通り 1.8 リッター、競技用モデルでは 2.1 リッターとなっており、ギャレット製ターボを装着、約450馬力を発生させていました。サスペンションは、前後ともダブルウィッシュボーン式で、ラリー競技での高い負荷に対応するため、前後ともツインダンパー方式に。そして、注目はその駆動方式。RS200 では、エンジンをミッドシップに配置しながら前後重量バランスを50対50にするため、世界で初めてトランスミッションをフロントに配置した、ミッドシップトランスアクスルを採用した四輪駆動システムに。このシステムは、前後トルク配分を細かくコントロールする 4WD モードのほか、フロントにトルクを配分しない後輪駆動モードを搭載し、あらゆる状況の中でもそのパワーや運動性能を最大限に発揮できる形を実現していました。このように、注目するべき技術を多数盛り込んだ RS200 でしたが、開発段階から多くの懸念も残っていました。
マシンはツインダンパーや四駆システムなどの搭載なども影響してオーバーウェイトが問題に。 RS200 では搭載する 1803cc のエンジンにターボ係数をかけると 2500cc 級のマシンとなり、このクラスの最低重量は 960kg に規定されていましたが、 RS200 の重量は 1190kg と大きく超過。また当初はパワーもライバルたちに劣るとされており、軽量化とパワーアップが課題となりました。 RS200 のチーフエンジニアであるジョン・ウィラーによれば、車体に十分な剛性があったことから、将来的に投入を予定するエボリューションモデルで一部の素材をアルミに変更することで重量問題については解決できると判断。さらにエンジンは、これまたエボリューションモデル用に F1 などにも参戦していたエンジンビルダー、ブライアン・ハートに依頼した競技用モデルでパワーアップを果たす予定となっており、こちらも将来的な性能アップを織り込んだ形となっていたのです。それでも、開発の遅れからグループ B の公認を取得できたのは、1986年の1月と、開発開始から2年半近い年月を要する形に。さらにベース車両を持たず、さまざまな技術を盛り込んだ独自設計モデルである RS200 は、量産モデルを1台販売しても200万円の赤字になるという不採算モデルとなっていましたが、フォードはこれを WRC で優位性を得るためのコストとして割り切り、生産に踏み切る形となっていました。そして RS200 はこの年から満を持して WRC に登場。79年のチャンピオン獲得の後、約6年の沈黙を破り、フォードが再びワークス参戦を果たすことになったのです。こうして86年からグループ B 規定の WRC に参戦することになったフォード RS200。 本来のパフォーマンスを発揮するためエボリューションモデルの完成が待たれましたが、開発の遅れから開幕戦のラリーモンテカルロをスキップ。さらに投入が遅れる見込みであったことから、第2戦のスウェーデンラリーでまずはベースモデルを実戦投入する形でデビューを果たしたのです。このラウンドでは2台の RS200 が持ち込まれますが、スティグ・ブロンクビストが操る1台はエンジントラブルで脱落。信頼性に課題が残ったものの、もう1台の RS200 を操るカレ・グルンデルが好位置をキープし、3位表彰台を獲得。幸先の良いスタートで一気に期待が高まる形となったのです。しかし悲劇が起こったのは第3戦ポルトガルラリーでした。このラウンドでは3年連続でポルトガルを制していたヨアキム・サントスが加わり、3大体制で参戦する形となっていましたが、そのサントスがコース上に溢れ出た観客を避けようとしたところ、姿勢を乱してアウト側の群衆に突っ込む形でコースアウト。この事故により観客3名が犠牲となってしまったほか、30名以上の負傷者を出すという大惨事を起こしてしまったのです。この年ポルトガルラリーでは、当時 F1 をしのぐ加速を持つと言われたグループ B のモンスターマシンを一目見ようと多くの群衆がコースサイドに詰めかけており、いつ事故が起きてもおかしくない状態。そんな中、運悪くサントスが事故を引き起こす形となってしまいました。この事故により、フォード勢はポルトガルラリーから撤退。事故の衝撃は大きく、その後フォード以外のワークス勢も軒並みこのラウンドから棄権するなど、波紋が広がりました。フォードはその後、この事故を受けて WRC の2戦を欠場。しかし、その間にも悪夢が続きます。WRC 欠場中に開催されたドイツ・エッセンラリーで RS200 を操るマルクス・レールの事故が発生。コドライバーのミシェル・ワイダーが命を落とす悲劇に見舞われてしまったのです。どちらの事故も車体の問題に起因する事故ではありませんでしたが、一連の事故により RS200 には負のイメージが定着する形となってしまいました。さらにフォードが欠場中の WRC 第5戦ツール・ド・コルスでは、ランチア・デルタ S4 を操るヘンリト・イボネンがコースアウトを喫して崖下に転落する事故が発生。この事故により、トイボネンとコドライバーのセルジオ・クルストが犠牲となり、それまでも懸念されていたグループ B の安全性の問題が一気に噴出する形となったのです。結局、この一連の流れからのトイボネンの事故を受け、FISA は86年を最後にグループ B を廃止することを決定。
その後、フォードは第6戦アクロポリスラリーから復帰する形となりますが、グループ B の廃止が決定したことから新たなマシン開発を中止。予定していたエボリューションモデルは、投入されることなくお蔵入りとなってしまったのです。その後、最後までシーズンを戦った RS200 ですが、結局 WRC デビュー戦に記録した3位が最高位。グループ B が廃止されたことで、フォードが WRC の勝利だけを見据え開発を続けた RS200 は、わずか数戦で世界最高峰の舞台から姿を消すことになったばかりか、後年には事故のイメージが先行する、悲劇のマシンとなってしまったのです。トヨタは1975年からアンダーソンモータースポーツをバックアップする形で WRC へ本格参入。グループ B 規定が始まった1983年には3代目セリカの排気量を拡大するなど大幅な改良を加えたエボリューションモデルであるセリカツインカムターボ GTTS を投入していました。FR のセリカ GTTS はグループ B の WRC で勝利を収める活躍を見せていたものの 4WD マシンが主流になっていく中で次第に苦戦を強いられるようになっていきました。そこでトヨタはモンスターマシンがひしめく他メーカーのグループ B マシンたちに対抗すべく新たなマシンの開発に乗り出します。それが1984年に発売された初代 MR2 をベースとしたマシン 222D です。 222D はミッドシップエンジンリア駆動の MR2 を 4WD 化することを見据えて開発が進められ、シャーシはグループ B ではおなじみのパイプフレーム構造を採用。ミッドシップに搭載されたエンジンは量産車の A 型エンジンから2リッター直4ターボの 3SGE エンジンを縦置き搭載、500馬力以上を発生させる本格マシンでした。ボディは MR2 のデザインを引き継いだものの、ホイールベースは大パワー化に伴って 150mm 延長されていました。しかしハイパワーになりすぎたグループ B の安全性やコスト高騰の懸念が叫ばれ始め、新たなカテゴリであるグループ S の構想が生まれると、トヨタもターゲットをこのグループ S にシフト。当初の予定を変更して 222D はグループ S マシンとして開発が続けられていました。しかしグループ B の廃止が決定し、グループ S 構想が白紙になると、活躍の場を失った 222D の開発も当然中止され、このマシンが表舞台で活躍することはありませんでした。マツダは1984年、サバンナ RX7 をベースとしたグループ B マシンを WRC に投入。エンジンは 12A から 13B に換装され、300馬力を発生させていましたが、駆動方式は主流の 4WD ではなく、ベース車両のリア駆動のままでした。85年のアクロポリスラリーでは、3位に食い込んだものの、並み居るモンスターひしめくグループ B マシンたちには太刀打ちできず、この年限りで参戦を終了していました。しかし、そんなマツダも後にスタートするはずだった、グループ S を見据えた車両を極秘に開発していたのです。ベース車両は FC3S 型 RX7、搭載位置がキャビンに食い込むほど下げられた、フロントミッドシップに搭載されたエンジンは、グループ C マシンの 757B に搭載された、3ローターの 13G が搭載され、最高出力は450馬力。車体とのバランスを重視して、グループ B のトレンドであったリアミッドシップをあえて採用しなかったといいます。駆動方式はグループ B マシンでは採用しなかった 4WD とし、コクピットにはトルク配分を変更するスイッチを配置していました。足回りは、ダブルウィッシュボーンサスペンションにフォード 200LP と同様のツインダンパーを搭載。しかしこのマシンも、グループ S 構想が頓挫したことにより幻に。3ローターのロータリーサウンドを響かせ、世界の難コースを疾走する姿を見ることなく、お蔵入りとなりました。70年代からミケロットと共にラリープロジェクトを進めていたフェラーリも、308GTB をベースとした 308GTM でグループ B ラリーに参戦。当初はグループ4仕様と同じ2バルブエンジンでしたが、後に4バルブに置き換えられ、そのパワーは約400馬力まで引き上げられていました。しかしこのグループ B 規定は、308に不利に働くことになります。
308は初期生産モデル以降、市販モデルのボディ素材を FRP から従来のスチールパネルに変更していましたが、グループ B では市販車同様のボディパネルを採用しなければならないという規定があったため、車体重量が増加。さらにグループ B では、エンジンの排気量に応じて細かく最低重量が設定されることになりましたが、308では、本来の車重からさらに100キロ以上のバラスト搭載が必要に。さらに、このグループ B の発足以降、多くのメーカーが参入し、ワークス勢の開発競争が過熱していきましたが、フルワークスでないフェラーリはグループ B にそこまで多くの予算とリソースを割くことはできず、その開発は難航したのです。そして結局、このマシンはグループ B ホモロゲーションを取得したものの、世界選手権に登場することなく、スペインなどの小規模な大会のみでの活躍にとどまることに。フェラーリのラリー活動は、グループ B 以降を機に停滞することになったのです。そんな中、フェラーリでも過激な開発競争が繰り広げられていたグループ B の第一線で通用するマシンとして、新型のホモロゲモデルの計画をスタート。ライバルメーカー同様エボリューションモデルを製作して、WRC に投入する計画が打ち出されたのです。308GTO をベース開発された新型のミッドシップスポーツ 288GTO はグループ B のホモロゲーション取得を念頭に開発され、エンジンは当時のグループ C プロとランチア LC2 に搭載されていた3リッター V8 ツインターボエンジンをベースに排気量を縮小して 2855cc で搭載。この排気量はターボ係数をかけたときにグループ B 規定の4リッタークラス以下になるように最適化したものでしたが、当時のグループ B ラリーカーは小型で最低重量の小さい3リッター以下や 2.5 リッター以下のクラスが主流。さらのこの288は308に引き続き MR レイアウトとなりましたが、これも当時のグループ B では 4WD がマストであり、288が登場しても WRC では通用しないだろうというのが大方の見方でした。その後、288はホモロゲーション取得のため生産がスタートしていましたが、その矢先、1986年の WRC で重大事故が多発したことから、グループ B 規定はこの年限りで急遽廃止に。これにより、288がラリー競技の舞台でその走りを見せることはなかったのです。WRC では、車両規定がより市販車に近いグループ A に移行することになりましたが、結局これ以降、フェラーリが公式に携わったラリープロジェクトはありません。ポルシェは古くからフラッグシップモデルの911でラリーに参戦していましたが、70年代後半から80年代前半にかけて WRC への本格参戦はなく、散発的な参戦にとどまっていました。そしてそんな中、散発的なラリー活動を続けるポルシェに目をつけていたのが、あのデビッド・リチャーズでした。コドライバーとして1981年にアリバタネンと共に WRC で頂点に輝いたリチャーズは、その後現役を引退し、スポンサーシップコンサルタントに転身。1982年にはロスマンズインターナショナルのマーケティングに関与し、複数のモータースポーツプロジェクトに関与。ラリーにおいてはオペルヨーロッパラリーチームのマネージャーとして参画し活動していました。この頃、ラリーに最適な車両を持つメーカーと協業し、そのメーカーのファクトリーチームとなるようなラリーチームの構築を目指していたリチャーズは、大きなポテンシャルを秘めた911という車両を持ちながら、WRC への本格参戦に至っていなかったポルシェに話を持ちかけたのです。これがきっかけとなり、もともとポルシェが70年代後半から開発を進めていた 4WD システムのプロジェクトが合流する形で、グループ B ホモロゲモデルの開発がスタート。1983年のフランクフルトモーターショーでは、後に959となるプロトタイプのグルッペ B が発表され、その開発が進んだのです。また開発が進められた間、ポルシェは 911SC をベースとしたグループ B 車両、911SCRS を製作し、それを投入することに。リチャーズが新たに設立したプロドライブを実行部隊とし、当時ポルシェのグループ C 活動をサポートしていたロスマンズがスポンサーとなって、ロスマンズポルシェラリーチームが発足することになったのです。この911SCRS は、1984年の中東ラリーシリーズ、
カタールラリーでデビューすると、サイード・アルハジリのドライブで見事デビューウィンを達成。この年の中東ラリーでチャンピオンを獲得したほか、1985年の WRC ではツール・ド・コルスで3位に入る走りを見せるなど、一定の成果を上げていましたが、WRC でトップを争う競争力はなく、959の完成が待たれたのです。しかし、その959の開発は難航。複雑な 4WD システムは技術的な障壁から完成が困難となるなど、さまざまな問題からスケジュールは遅延していき、959の市販化ホモロゲーション取得は1986年まで待たなければなりませんでした。ようやく完成にこぎつけた959はグループ B 規定を見据え 2848cc という細かく刻んだ排気量の水平対向6気筒エンジンを搭載し、シーケンシャルツインターボにより低回転のトルクと高回転のパワーを両立、最高出力は450馬力を絞り出しました。車体はドラッグの低減を念頭に設計され、ボディは部位ごとに材質を分けるこだわりよう。開発が難航した 4WD システムは可変トルクスプリット式で、加減速やコーナリングの屋台変化に応じて駆動力をコンピューターで自動制御、また天候や路面状況によって最適なモードを選択することもできました。類似するシステムとして日産の R32 型 GTR のアテーサ ETS がありますが、959の 4WD システムはその先駆けとなるものでした。しかしこの年、プロドライブとポルシェの計画は大きく狂うことに。グループ B は過激な開発競争によりその危険性が指摘されていましたが、この年重大事故が多発したことから86年限りでのカテゴリ廃止が決定。これにより WRC は1987年からより市販車に近いグループ A 規定で争われることになり、959はデビューを目前にして当初目標としていた活躍の場を失うことになったのです。いかがだったでしょうか。今回はかつてのグループ B、グループ S ラリーカーのプロジェクト総集編を解説しました。このチャンネルではモータースポーツや車のさまざまな歴史、解説動画を扱っていますので、よろしければチャンネル登録をしておいていただけると嬉しいです。それでは今日はこの辺で。